嘘か本当かわからない。この世には明るみに出ることのない闇の噂が存在し続けている。あなたは信じ切ることができるだろうか。都市伝説。うわうわ、かわいい。今日やっていく都市伝説はですね、はい、やばい地名というものですね。地名ってあるでしょ。この漢字が使われていると過去にやばいことが起きた地名なんですよっていうのが分かるんですよ。え、面白そう。今日お勉強になりそうですね。今日ね、やばいって言っても2種類あって、うん、一つは自然災害的にやばいことが起きたってやつと、もう一つはもうオカルト的な、そういうヤバいのが起きた現象みたいな、地名を見るだけで分かってしまうんです。今日はそれを紹介していきたいと思います。よっしゃ。まずはじゃあその自然災害的にヤバいやつという、まあ結構ね本当にいろいろあるんだけど、うん、まあ中でもヤバいなと思ったトップ3っていうのを紹介しています。で、一つ目っていうのが、はい、竜ですね。まずは良さそうじゃん。かっこいいじゃん。竜ってあんの？例えば天竜とかね。そうだ、天竜だね。それで天竜だねって言ったらもう合ってる。竜っていう感じはさ、はいろ、はいろあるじゃん。それはね、どっちもだね。ああ、そうなんだ。その竜っていうのはなんであれなのかって言いますと、はい、過去にそこで水害が起きた場所なんだよね。川が氾濫したりとか。じゃあなんでこれ竜なのかっていうと、水の神様って言われてたの、昔日本で。で、そう言われてる一方で、こういう水害の象徴とも考えられてたわけ。で、実際にその、さっき言った天竜市にも、うん、その近くに天竜川っていうのがあって、うん、ここで何度も過去、水害が起きていると。山梨の一家あるもんね。竜王府。死で一番強いでしょ。お前の顔も水害だ。誰が水害やで。水難事故じゃない。水難事故じゃねえよ。頑張ったな。頑張ったなってなんで。お前、頑張ってない。頑張ってね、やめろ。名字で竜ついてるし。ついてねえ。確かに変なこと言うな。はい、じゃあこの二つ目ですよ。はい。ヘビっていうのは、その、はい、過去に土砂崩れがよく起きていたとこなんだよね。へぇ。じゃあなんでヘビなのかっていうと、この土砂崩れしている様子がこう、大量のヘビが上からどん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 落ちてるように見えてたから、これヘビってつけましょうみたいなね。どこにあるの？今はね、ほとんどない。昔の名前なんだよね。あー、そうそうそう、ちょっとそれをね、見ていただきたいんですけど。フリスク？フリスク？こちらです。なんでしょう？何これ？見せてください。よろしくみたいな。よろしくみたいな。ポケモンじゃないやつ。ヤンキーのグレイモや。すげえよ。これは、ジャラクチアシダニと言います。まんまやんけ。そう、まんまです。現在の広島県のあるところ。え、マジであんの？こんな名前あんの？まあ今はこういう名前じゃないんだけどね。すごい、だからもうね、やっぱ漢字って一つ一つ意味があって、全部もうヤバそうでしょ、まず。絶対オロチまで住んでる。三つ目がですね。はい。梅梅はすごいあるよね。便利でしょ。え、だってもう梅田で俺学ラン来てたもん。あー、そうだから梅が何なのかっていうと、あれってさ、埋めるの梅の陰色なんだよね、これ。陰色として使われてる。そうなの。やばい。しかも梅田なんて特にそうで、田でしょ、田んぼ一面埋めちゃうぐらい広く人とか埋めてる。やばいじゃん。やばい、埋めてる。そうそうそう、梅田だもんね。梅田じゃねえよ、だから。ユーバイじゃん、ユーバイ。ユーバイじゃねえ。海外じゃねえかよ、俺。まあ、人埋めてるパターンと、あと、池とか普通に埋めてるパターン、まあ、二つのパターンあるんだけど。あと、青梅とかもあるしね。あ、そうだね。あそこやばそうだな。チンスポだらけ。で、まあ、今、で、これがまあ、自然災害編ということで、今一応。はいはい。次はオカルト編ということで。なんだよ。まあ、大体ね、オカルト編っていうのは、まあ、過去にまあ、そういう良くないことが起きた。はい。地名のことなんだけど、大量の死者が出ちゃったとことか、まあそういうわけなんだけど、その中でも一番ヤバいとされてる感じが塚。なるほど。首塚か。あ、まあそうだね。そう、そういうことだね。一言で言ってしまえばお墓みたいなもんで。でも墓よりもね、ちょっとランクは一個下というか、まあどういうことかっていうと、墓はさ、親族とか子孫とかによって供養されて立ってるでしょ。あ、そうよ。だから塚はそうじゃなくて、もうほうぽれ投げみたいな。そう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 。まあ身元もわからないような人とか、処刑した人とか、あと戦争で大量の人が亡くなってしまって、とりあえず収めるところがないから、もう一箇所にもう、うわっ、やばいやん。塚ってなんかあるよね。でもだからいろいろでしょ。大塚と、うわ、大塚。塚はやばいですよ。塚入ってますもんね。入ってねえよ。蛇塚ですよね。蛇塚じゃねえよ。まあそれ以外にもね、基本的にね、体の一部が地名に入ってるとやばいです。足とか。足とか。うん、それこそ首。そう、首とか。首なんかもないと思う。ないでしょ。首塚もうやばいよ。
だろう。首塚ってだって地名じゃなくない？ない。あ、そうなの？首を首塚市みたいな。ない。あ、ないよ。友達やめよ。ほーれも今友達が終わった瞬間見れましたけど、首塚市なかなか見れないからね。だってもう今のまでの10分間ぐらいもうそれだと思ってもう怖くない？人間やめよ。そう、まあ代表を言うと、まあ、耳取り市とか、あと肘折り市とか、肘折り市、膝折り市とか。それ大丈夫？それ中元のネタじゃない？違いますよ、肘神様じゃなくて。肘折り町っていうとこはね、結構近くて埼玉県にあって。肘折り町？そう、聞いたことない。埼玉県朝霞。朝霞にある。そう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 。てか頭とかも結構あるでしょ。頭も結構あるだよね。あるある。リュウトウダビシとかね。ああ、そうそうそう。大丈夫か？ないよ。四字熟語、四字熟語。あ、なんか俺聞いたことある。お前までめっちゃせえ。バカしかいない。で、あとね、取り上げ師とかいうのもあるね。取り上げ師とかはパッと見わかんないでしょ。処刑で、まず首を跳ねます。はい、上げたんで、その首を取り上げる。これからその取り上げ師っていう名前になってる。え、いっちゃやばいのが、宮城県にある麺萩師っていうね。入ってるやん。そんな詩あんの？その麺ね、つらつら麺を剥ぐっていう。やば、顔を剥ぐの？そう、処刑っていうか、これはね、そう、昔お坊さんがここに住んでて、そのお坊さんが焼けたナイフとかでもうめった刺されちゃって、で、それで顔を剥いで、捨てた場所が麺剥ぎで、体を捨てた場所が隣の町にあって、そこをしびと沢って名付けた。いやいや、え、入っているやん。しびと沢、入っているやん。感じは違うんでしょ？その感じです。死になん？そう。本当にあんの？そんな。あるか？キスです。もうややこしいな。ですです。他にヤバい地名として挙げられるのが、香川県にある首切り峠である。戦国時代の天正7年11月26日、佃氏の守る佃城が長宗我部元親に攻められ、佃側は軍勢の差が大きく守りきれず、ほとんどの家来は討ち死にし、佃氏は城に火をかけ自害した。生き残った家来も損傷が激しく、その様が非常に哀れであったため、この場所で首を切ったことから首切り峠と呼ばれるようになった。あ、綺麗な名前に要注意っていうのがあるね。あと、こういうなんかイメージの悪いような名前だから、綺麗な名前にしましょうっていう考えがあって、だから綺麗な名前っていうのは注意。例えば、若干なのが良くないと、三河とか、まあ、三河美しいとか、あと光とか、あー、そういうのはなんか要注意らしい。え、逆にちょっとイメージよ。でも美女ギラミ、美女ギラミ、美女木ちょっとヤバそうだ。成績桜ヶ丘とかね。まあ、知ってる人は神奈川にあるやつ。そうそう、神奈川の新百合ヶ丘も結構ヤバそうだ。あー、まあそうね、ゆりとかがやばい。やばそう。で、まあ今回その話した都市伝説が本当か嘘かっていう話についてなんだけど、あれ、オカルトに関しては本当の話もあれば嘘の話もあるらしい。あー、一応これちょっとオカルトチェックにしようみたいな風潮が出て、なんかもう嘘の話を適当にでっち上げて作ったみたいな話も一部あるらしい。作れるもんね。でもこういう自然系の話は結構マジでガチらしい。だからさっき言った天竜とかは、この先自然災害またなっちゃう可能性も高いですね。でも、まあ、そのオカルトがまあちょっと一部嘘かもしれないみたいな話をしたけど、そういう名前があまりにも密集しているとこっていうのはもうほぼ 100% やばいことが実際に起きた街って言われてて、横浜にあるんだけど、川和町、恩田町、東方町、織本町っていう4つの町があって、土府、地蔵塚、ガキ塚、供養塚っていう。やばいやばい、もういつかが、もうめっちゃ密集してるでしょ。だからここはマジでその過去本当にその処刑された場所とか、その大量の死者が埋められた場所とかっていう可能性が非常に高い。まあでもさっき言ったように、もう川和町みたいな、今は名前変わってるけど、ああ、なるほどね。過去実際にそういうことが起きた確率が極めて高いです。いや、怖っ。だからこうやってどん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 旧名がさ、新しい名前に変わっていくからさ、今ある普通のもう例えば東京とかいうとこもそういう事件が起きてるかもしれないでしょ。いや、そう、例え下手か。東京じゃ広すぎる。何かしら起きてる。だからあなたが今住んでいる町にも過去想像を絶するような事件が起きていたのかもしれません。信じるか信じないかはあなた次第です。ああ、今日は楽しかったね。楽しい。もう今日
今日は楽しかったね。でもマジでね、多いね、本当に。今日紹介したのは本当一部。あ、そうなん。マジでいろいろある。この他にも。そういうことか。興味ない。次も見てね。そうそうだ。いや、たまにはちょっとポップに終わろうかな。めっちゃポップに埋めてくれるプロがいるから。あ、マジで。ここに誰ですか。おお、ポップの達人だ。今日のトシェン、みんなで終わりたい。ポップのライブでみんなで終わろう。お願い、正義を持って。じゃあねー。すいません、あのバカすぎてポップをヒップホップとか。あ、それ。